こんにちは、角川好き総研の遠藤です。今日は、こんなマニアックなものでいいのかなという気もしないでもないんですけれども、音響カプラー作っていきたいと思います。ここにね、現物も持ってきてるんですけども、まあ、正確にはこれは割と新しいもので、この時代とものと若干仕組みも違うんですけれども、早速、ブロックで音響カプラー作っていきたいと思います。まあ、今ネットを使うときにはだいたい家に光が引いてあったり、まあ無線 LAN になってたり、まあスマホでまあテザリングしたりとかね、やって使ってると思いますけれども、その昔はですね、アナログの電話回線、まあもしもしハイハイとか業界でもそういう言い方したりするんですけども、モジュラジャックというのをまあ指してその後使うようになるんですけど、そういう整備がまだされてないときに使われたのが今回作る音響カプラです。電話の受話器のこう喋る送話口と受話口っていうんですかね、これにこの音響カプラのゴムの部分をカパッと当てはめてですね、人間の耳と口みたいな感じで対応させるところが、まあなんともちょっとこの機械の面白い可愛いところなんですけどね。で、通信が始まるとピーとかガーとか聞こえてくる、まあ、コンピューターに関係する機器の中でもまあちょっと生き物っぽいというか、そういう楽しさのある周辺機器でした。パソコン通信の時代に、まあ、主にモバイルでホテルとか海外とかで通信するために使った人が多いんじゃないかと思います。この音響カプラに関しては歴史的にちょっとした逸話があるんですよね。まあ、1970年に、まあ、沖縄返還とか日米戦意交渉とかそういう時期にコンピューターの自由化というそういう議論もあったんですよ。当時はアメリカがコンピューターすごく圧倒的に強かったわけなので、米国からコンピューターを日本に自由に輸出させろと。で、米国は IBM、 日本は通産省が交渉に当たったと。その時に IBM って今日本の電電公社が持ってる音響カプラに関するいくつもの特許があったらしいんですけども、まあ、それを欲しがったと。それを交渉条件として、まあ日本とアメリカの間で交渉が進められたと。で、まあ、ある条件で決着したわけですけれども、まあ、その時の輸入関税をもとに田中角栄が電算機特別会計というものをまあ打ち出してですね、まあ、それから10年後、まあ、アメリカ以外ではほぼ日本のメーカーしか生き残れなかったと。まあ、ということで、まあ、昔からパソ通とかやってる人じゃないとなかなか買ったことある人もそんなにいなくなってきちゃったのかなというマニアックなものを今回作ってしまいましたけれども、次回はね、もうちょっと分かりやすいものを作りますのでよろしくお願いします。音響カプラでね、海外のホテルでなかなかつながんなくて泣きそうになった人とか、懐かしく見た人もいるんじゃないかと思いますけれども、なんとかできたと思います。ということで、来週もやりますのでよろしくお願いします。